こんばんは。こんばんは、柳沢コーチ。はい。先日ボレーのね、ちょっと振りすぎて悩んじゃってる方に向けた動画を撮っていただいて非常にね、良かったと思うんですけども、今回はですね、はい、結構これもパターンが多いんですけど、少し短めのボールで低い打点でストロークを打たされちゃう、まあ、そういう時にこうなかなかネットしちゃったり、うまく返球できないで悩んでる方とかいらっしゃると思うんですけども、ぜひその辺のヒントになるコツがあったらぜひ教えてください。はい、わかりました。短くて、低いボール、普通にこう大きく振っちゃうとラケットのスイングがボワーっとしちゃって大振りになっちゃうんで、結構アウトしたりネットしちゃったりしますので、まあ、そこは走ってバランスが悪いので、できるだけコンパクトに小さくラケットを振っていった方がシャープにボールは飛んでいくと思いますので、コンパクトなテイクバックからスイングも小さくコンパクトにしてあげるっていうところをやっていくと割と綺麗にボール入っていくので、でぜひね、こちらの方やってみてください。なるほど。少し体勢は低くして、はい、少しコンパクトな感じで、最後ちょっと持ち上げる感じですか、ヘッドが立つ。そうですね、ラケットヘッドをスッと持ち上げていくように、はいはいはい、打っていきますね。なるほど、わかりました。じゃちょっと実際にこう打っていただいてよろしいですか。はい、お願いします。柳沢コーチ、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。結構ね、短くて低い打点でね、打たされるケース結構あると思います。非常に体勢低くして足の運びもスムーズに入っていって、コンパクトなスイングでうまくヘッドをすごく走らせてるのがね、よく横から見ると伝わってきたんで、なんか他にヒントとかあれば最後にまとめぜひお願いします。はい、そうですね、短いボールってやっぱバランス崩しちゃうんで、大きくラケット振るとやっぱ走るのも大変になってきちゃうんで、コンパクトに入って、まあ、バランスが悪い中でもコンパクトに入った方がスイングが安定してくるので、これは大きくやっぱ振るとなかなかスイングが安定してこなくなってミスが多くなっちゃいますから、ちょっとコンパクトにスイングをして、まあ、走るバランスとスイングのバランスと整えていくといいと思いますので、ぜひ皆さんチャレンジしてみてください。はい、柳沢コーチ、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。